Cチャンネル。どうもー、Cチャンネルです。イエイ。ということで、現在ですね、カメラマントキアの実家に来ております。というのも、昨日一昨日は、南伊豆で、大木屋製菓さんの生声ライブ、そして伊勢海老尽くしの特別な日というイベントに参加させてもらいただいて、今日ということでね、南伊豆デーをね堪能してますけど、まあもうやっぱいつものごとく、南伊豆の最終日は顔パンパンなんで、今日はちょっと目の見えないサングラスで行かせていただきます。俺最後覚えてるのは、もう昨日お休みの直前チャミスル一気飲みしたんだって。なんか大学生みたいなことしてなんか急に昨日3人でチャミスル飲もうよって言われてますね。はいはいはい。でチャミスルってやっぱりこう飲みやすいけど、やっぱり効くじゃないですか。あれ効く、これ効くんですよ。そう、効く。だからやっぱ僕絶対今日残るなと思って、やだよって言ったら、いやいや3人でさ、ブロックゲームのアプリでさ、負けたやつが飲もうぜっつって、いやいや、みたいなことやるんで、そういうね、スマホのアプリとかであるんですよね。そういう、まあ、そういう楽しみ方もあるっていうことで、もうお酒は飲みすぎずに行きましょう。さあ、今日も大塚家でリアクションするぞ。 Cチャンネル。はい、ということで今日リアクションさせていただくのは、ハイスクールバンバンプラネタリウム、今スタート。来ました。もうそろそろ多分ハイスクールバンバンファンからとか、ハイスクールバンバンのメンバーからは、やっとしーちゃんさん私たちのこと、リアクションしなくなってよかったって思ってるかもしれないですけどまあやりますよ今回も。かなり久々バンバンさんだけの、これリマスタードってことは、かで動画とかで一回出して、また新しく今回撮り直したみたいな、うん、ものだと思うんですけど、ちょっと早速見ていきたいと思います。まあ見ていこうっていうか、僕これ一瞬上がった時ちょっと見ちゃったんですけどね。バンバンさんチャンネル登録してますから、やっぱ上がってきたらすぐ見ちゃうんですよ。いきます。ゆうつくよ顔出す月見バーガーを食べてる水木ちゃんの、子ちゃんの方もね、僕は見させていただきます。水木ちゃんのお母さんも、ね、声で、ね、出たり、ね、してるね。水木ちゃんのソロで一人ヤコペラ上がってるじゃないですか。あの画角あざとすぎません？いやーわかる。だからきっと水木ちゃんあれ一人でやってるんでしょ。あんなの100人気で100人が可愛いという水木ちゃんの言えてくこと物声と僕と一人でのこの歌い出しって緊張するね。この時はだからやっぱりいつも思うんだけど、ルーシー君はベースをやってんの？うーって なってるの。どうなのこれは。この声で見つけ、いや、ルーシー君っぽいな。あの星座なんだか覚えてる。いいですね。今日は白。面白いこれ。この提灯がついてく感じ。提灯。ボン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 って。なんかさ、やっぱ最初にリアクションさせてもらってからあれですけど、すごく大人なグループになってきましたね。そうですね。やっぱ早いですねこの成長っつうのは。もう最年少のあまねちゃんですら、なんかもうちょっと大人になっちゃったなって感じ。ちょっと寂しくなっちゃった。俺ね気づいたんだけどね、やっぱハイスクールバンバンはね、なんかこの地ハモのハモが結構俺好きだわ。だから普通の地ハモのハモじゃない感じがして、はいはいはい、はい、僕はすごくアレンジとかできないからそんな詳しくは言えないですけど、多分なんか上のパートがすごいなんか、あ、ここの音いくんだみたいな、そういうハモがかっこいい、力強い。しかも上で力強い、そのアイナちゃんとアマネちゃんがいるからさ、ポテンシャルというかその技術の高さがね素晴らしいなと思います、地ハモ。ドラムじゃんもうこれ。音ドラムだね。
こういういいねスタジオね。これはみずきちゃんがもう完全にずっと一人で行くのかな。これは新しい楽曲だな。これどこで撮ってんの。なんか荷物置いてない。コピー機、コピー機あるよ。印刷機あるよこれ。事務所みたいなんすかね。でも事務所にしてもこんなさ、おしゃれなさ、ちょっとエロチックな照明あるよこんな。なんかあれしたんじゃないですか、照明をこう潜ませてつけるの、ね、色付きの。ああ、ね、後ろとかにね。今回も映像アイナちゃんがやってるんですよ。え、アイナちゃんが作ってるのこれ映像。そう、撮ってるし編集もしてる。ちょっとセンスやばすぎません。なんかさ、アイナちゃんといえばあのアマネちゃんのアレンジとかもさ撮ってたりしてるでしょ。すごいね。そういうのもやっぱ興味あるっていうか、やっていく、人なのかな、アイナちゃん。そういう才能はあるんでしょうね。すごい。ライティングとかもすごい素敵ですね。うん、普通の事務所かもしんないけど、なんかかっこいいところで撮ってるっていう風に見せる技術。笑顔が素晴らしいですね。いやもちろん皆さんの笑顔も素晴らしいですけど、それこそさ、俺最近そのジャーンズの方であのビートボクサーっていう方とやっぱセッションというか、まあね、一緒にアンサンブルすることが多いんですけど、ルーシー君はだからビートボクサーなわけでしょ。うん、もうゴリゴリのビートボクサーですね。でもさ、こういったさ落ち着いた感じのそのアコースティックみたいな、まあボイスパーカッション的な、うまいよね。うまい。ね。うまい人はね、なんでもできるんですよ。偏ってないと言いますか。アプローチとか、音色はビートボックスですよ、うん、完全に。あだけど、やっぱ楽曲に合わせて足引きみたいな。あ、なるほど、ね、そこがやっぱすごい上手だから、うまい人はなんでもできるんだっていうのを紹介しますよ。トラックでね、こうね、打ち込むね、あの機械あるじゃないですか、はい、それみたいな感じなんだよね、なんかね、これとか、ね、特にドン、ダン、ダン、ダン。素晴らしいですよ。スマホいじってんだよ。僕このあまねちゃんがそのプラネタリウム上がった時に、はい、一人でも歌ってる動画をインスタに上げてた。プラネタリウムをあまねちゃんが一人で、うん、なんか川辺かどっかで歌ってる動画と一緒に、そのなんか昔からあまねを応援してくれてる方がバンバンのプラネタリウムで思い出してくれたのかな、ストーリーに載せてくれてて嬉しかったっていうのを、うん、自分のインスタの投稿に返す。はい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 。だからなんかこのあまねちゃんにとってもアマネちゃんの昔から見てるファンにとってもすごく思い出のある曲なんだなって思って。結構エモいんだこのハイスクールバンバンのプラネタリウムきっと。そう、だから確かにプラネタリウムって別に今の曲じゃないですよ。でもこの時期にこの曲を選曲したのも含めてすごく素敵だなって思って。おー、なるほどね。いや素晴らしいですか。それはなんか俺も茶化せないわ。ちょっとなるほど。まあ僕もこの大塚愛さんはかなりあのもう高校時代のね、完全にあのシンボルだったから。ピー入れて、ピー入れてね。ピー入れろよ。ここピー入れろ。いや、おかしかったもんなって、あの顔面にジャムのジャケット。いや、これおかしいからね。おかしいですから、この高校時代に見たら。ああ。やっぱね、好きなグループですよ。早くやっぱね、生でライブを見に行きたいなと。でもなんかね、あのやっぱこの間のね、アカペライベントでね、俺が見に行ったっていうことをね、なんかそういうリスナーさんとかがね、知った時にね、なんかちょっと危険な人なんじゃないかって俺思われてるみたいな。それは勘違いだ。マジで。こんなことあるわけないだろ。本当に。俺本当に真剣にそんな、ストーカーみたいなことしないから。今度はバンバンのライブでシーツさんがいたら、ファンの方が止めるんだ。いや、おかしいからな、そんな。なん、リアクションしづらいだろ。ということで今回はハイスクールバンバンのプラネタリウムリマスタードでした。皆さんもぜひともこの素晴らしい映像そして歌声をこのバンバンさんのチャンネルに行って見て聞いてください。そしてまだまだこの C チャンネル登録してないそこのあなた、
チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。バイリンゴC チャンネルご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくね。よろしくねー。